はい、皆様いらっしゃいませ。こんばんは。スーシロカンナでございます。それではコズミックファンタジー3続きからやっていきたいと思います。前回ですね、ボスをようやく倒せましたが、裏でですね、もう一回やり直してきました。レイ君のレベル上がっております。よかったですね。一時はどうなることかと思いましたがね。これでドガさんと、マモンは離脱か。じゃあな、マモン。まあ、もう早く良くなって子供たちの森で遊べるようになるといいね。じゃあ、私たちはあれか、オートにも行けばいいのかな？もともと目指してた。オートとレスタンを目指してた気がするから、足早に行きましょうか。オートで戦いましょう。ありだね。あ、かわせ、お互いかわした。レベル12まで来たね。なんでここの方が経験値高いんだろうね。敵多くない？一人に対してさ、敵多くない？気のせいだよね。多分、オートトリスタンに行けばいいんだよね。オートトリスタンだった気がする。オートバトルにします。ちょっと待ってね。よいしょ、OK。オッケーなのか？多分オッケー。多分合ってるはず。オートトリスタンの場所が分かんないんだけど、マップがね、マップもね、この昔の方のサイトやけんね、多分合ってるはず。うん、そうだ、オートトリスタンで合ってるはず。で、うち先生取ってたはずで、なんか先生狙いごとになってる。アドバンテージがなくなってる。先生取ってる。この下の方に確かあったよね、トリスタン行きの、行きのっていうか、に向かうさ。向かっていく、ここだね。行こっか。行こっかって言ったら矢先なんだけど。ちょっと呪文使ってみるか。なんか全体技の呪文あったよね。サイコボム出していく。サイコボム！サイコボム！あんまり威力出てなくない？まあ、いっか。じゃあ、MP 消費の割になんだけど。消費 MP の割にって感じだったんだけどな。ちょっと割に合わないな。いや、まあいいんだけど、大きい力半減もだるい。あ、でも一撃倒せれる範囲だったらいい。いや、まあいいんだけどね。あ、誰かおるよ。誰かおる前に戦いだよ。あ、先生だよ。ちょっとミスんないでよ、レイ。やばい。囲まれる。あ、オッケーオッケー。あれかな、一人の時は、うちの回避率上がってる説ある？あ、防御力も上がってるけど、相手の攻撃力が多分、低くなっているな。なんか、ワンの時もあったよね。ゆうくん一人の時、後半ね。なんかあれだね、おじさんどうした？岩まで受けといたから取れさえいけるぞ。あ、こっち、縦札あるけど、縦札って書いてる縦札、めったに見ないけどね。ようこそトリスタンへ。下と右であるけど、近道ってどんな感じ？本当に近道なのそれ。縦札って書いてある縦札ってめったに見えへんねんけどな。なんか回り道してない？気のせい？てか、エンカウントしないんだけど。どうしたん？トリスタン入り口、はい。エンカウント率なんかないんだけど、縦札ばっか。下に見えるのがトリスタン城です。素敵なあなた、回り道ご苦労様でした。やっぱ回ってきたんだね、私。あ、このフロア全体がもしかしてトリスタン王国ってことか。近日トリスタン城にて我らがディーナ王女の花婿選びを行う。後日花婿選びのためにエキシビジョンを開催する。エキシビジョンで開催しちゃダメな気がするけどな。もっと丁寧に選びなよ。みんな、振るって参加するように。トレさん、情報委員会。縦札大好きだ。縦札って書いてる縦札ねえんだよ。だから、普通。花婿選びがあるらしい。王女の花婿選びがあるし、あんたも出てみたらどうだい？そういう目的で来たんじゃないけどね。
私もお城のお姫様に生まれたかったわ。何言ってんねん、僕には君がお姫様さ。うるせえこと言ってんねん。暑いねここ何何屋さん、ここ何屋さんとかじゃない、民家なんかな。がっつり民家だった気がする。あ、私ディーナ王女じゃないわよ。あ、王女やに来たんだったっけ。便所は調べて何もない。なんか久しぶりにこういうゆっくり探索できるパートになってる気がする。大変やったもんな、前回みんなからしたらさ、30分前後の話やけどさ、私からしたらさ、もう2日ぐらいかかってんのよ。アーククリアすんのに。2日ぐらいかかってんのよ。1時間半ぐらいはずっとやった気がする。これさ、なんか、本当に何ここ。よくぞこの縦札を見てくださいました、実は。トリスタンへの近道は右なのです。はははは、ね。縦札多すぎて、もうどれが本物のことなのか。上の縦札を疑ってはいませんか？疑ってるよ、がっつり。まだ王と取れちゃうんじゃねえってこと？敷地内ってこと？なんか何なんこの縦札だらけ。ここから先へはいけません。本当にいけないんだ。本当にいけないじゃん。たまに本当のことが。でもこの BGM が鳴り渡っている限り、一応戦闘はないんだよね。これ、ほんわかしてる時の BGM だもんね。戦闘ないよっていうイメージなんだよね。お、来たよ。オートトレシタン、どこ？どこだよ、オートトレシタン。あ、ここか。下だったわ。ごめん。こっちだったわ。あ、なんかそれっぽいとこやっと来たわ。やっとそれらしいとこついたよ。あ、装備屋もある。じゃ、セーブって、回復したい、回復しに行きたい。あるわ、宿や。大変だったよ、みんな。ここは坂橋、2階が宿になってるわよ。わしはまだまだ若いぞ、そうだね。飲まないよ、宿に泊まりに来たんだよ。セーブがしたいからね、なんて言ったって。なぜ2階なんだろうね。一泊して60ゴールドくらい安いもんだね。で、セーブもしちゃいましょう。ようやくのが間違えました。無駄にお金をはたきました。まあいいでしょう、誤差でしょう。いや大変だったわ。前回から連続で取っとるとはいえね。そう、前回からパート4まで、そうパート1、2が一気に取ったんですけどね、ちょっと3に取ろうと思ったらね、案の定異常に苦戦してしまったがゆえね。やり直した時はね、一発でいけたんだけどね。だからよくわかんない、あいつの行動パターン、前回のボスの。ここは？僕が花むくるみに参加する予定さ。もしかしたら君も出るの？やめときなよ。僕にはかなわないよって言いたいんかな。そういうキャラおるよね。で、ちょいちょいこのさ、顔の看板ついた家は何なの？私、昨日の夜、お部屋の窓から空を見ていたら、星の涙を見たんだよ。星の涙は三橋山の方へ落ちたのよ。星の涙って素敵な表現、流れ星でいいんだよね。素敵な表現だね。そういう表現好きやで、うち。縦札。三橋山。港町もあるんだ。港町に行きそうな雰囲気がするね。おばあちゃん、待って。三橋山へ行くには通りに、抜けの洞窟を通らなきに、まだ行くとは言ってないんだけどね。いや、仲間が欲しいよ。ここは道具屋かな？へい。あ、道具屋だ。煮皮瓶とかオイル瓶とか何に使うの、それ。買う。星の雫って何？なんか良さそう。で、帽子だね。帽子売りましょう。薬草爆買いでいいかな？爆買いしとこうか、一応。
でも装備もここに、装備してない装備がそこに入っちゃうからな。これ壺の中身は何だろうな、ないって。あんまに入っとんやけどね、こういうとこって。入ってないって。おじさんには縁のない話なんだって、私にも縁がないな。悲しいことにね。いやはや。町って広いね。あ、武器屋は行こうね。新しい装備買える。余裕で買えるでしょ、こんだけお金あれば。武器、シミター、今、トマホーク、ブーメラン、パイプ、ウィップ、ロングボウ。どれがいいんだろう。パイクって何？ロングボウがよくわかんない。これ差がわかんないんだけど。ペイが装備できる遊びないもんね。じゃあちょっと切ってパイプにしちゃおっか。あの武器切り替え攻撃基本しないからね。今バックラーと、ブレストプレート買って、重視の帽子買って、なんか風のティアラかなんかよくわかんないやつ。あれがよくわかんないんだけど、結局よくわかんない。で、装備しちゃいましょうか。パイク、敵氷の斧のフレイル、ショートソードが余ったけど、ブレストプレートにして、そうだよね、もう風の冠がよくわからんかったから、ラウンドシールド。で、仲間が来ると踏んで、一応ちょっと置いとってみよっか。来るよね、あの感じだったら多分ね。いろんな仲間がおるんでしょう、この作も。私も一度星の涙を見てみたいわ。天の川、回復弾！回復弾よくわかんないんだけど、それ。回復弾、回復できないんだけど、回復弾。タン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 、回復弾。トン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 、ひなのにトン。これもう普通に行っていいんかな？もう入れねえわ。入れねえわ。入れたわ。まあ、たまには街を探索しましょうや。星の涙、みんな星の涙の話してんやん。ロマンチストばっかりなんだね。素敵な表現だね、星の涙って。ほんまに星の涙があるんかもしれらんけど。ここは来たよね。あ、来たね、さっき。じゃあ、オートってか、王宮に行って、あれ武器屋って2軒ある？あれ道具屋って2軒ある？なんで2軒あんの？あ、来てないわ、ここの道具屋は。こんな、あ、来てない来てない。あ、薬草の元売りに来たのかい？売ります、売ります。はい。あー、500ゴールドだって。薬草の元を売るときはよろしくな、了解だ。あのおじさんって良かった話しかけといて、一生薬草のもと、使えない薬草のもとを求っても仕方がないからな。ありがてえぜ。説明がなくなったのが困るぜ。道具の説明がなくなったのが非常に困ってるぜ。道具が欲しいなら下で売ってるわよ。おばさんが欲しい。って言ったらどうするんだよ、おばさん。じゃあ行こうか。売ってるもんが若干変わってるんだね。だったら武器屋もう一軒。あ、ほんとだ。行ったことねえ場所だわ。ここ入ってねえもんな。北の院に住むミリーが星の涙見たっていうのよ。見たこって言ってたね。さっきあったよ、ミリーちゃん。そうなんだ。そうなんだ。しか言ってない。まあ、ちょっとセーブさせてくださいよ。セーブさせてくださいよ。セーブさせてくれないんですけど、この人。この人何？完璧な布陣で守ってんだけど。入りたいんだけど、そこ。ガチじゃん。待て、びっくりした。ガチで入れねえかと思ったわ。なんか別にな、話を聞かなくても、フラグは立ってないかな。とりあえずセーブ。宿泊費用は一緒。セーブ。はい。OK。あ、でもここ大部屋なんだね。個室じゃねえんだ。
なんかちょっと差分つくっていうのすごいね。同じ感じではしてないね、ちゃんと。で、道具屋もう一軒、武器屋もう一軒あったよね。ここだ。ここちょっと見さしてね。向こうより安く売ってたらしばくからな。カトラスってなんか知らないやつ置かないでくれます？あ、でも前取ったものも売ってるって感じだね。ちょっと弱いのも入ってんだ。なるほど、なるほど。じゃあ行きますか、王と。ここでちょ、どうせ。R は良かった、良かった。へい、へい、へいっていう勢いで来ていいか分からんけど、へい。ほら、冗談に入ってはいかん。帰りなさい。怒られちゃった。じゃあ、どこ行くの私今。私今からどこ行くのこれ。ちょっと教えてくれよ、縦札。どこ行きゃいいのさ。私はこれどこ行きゃいいのさ。ちょっと見てもいい？え、わかんないわ。なんか言ってたっけ？なんか言ってたかな？待ってね。港町だって。港町行くの？港町行くんだって。なんともないんだってここ。そうなんだ。じゃあ敵出るじゃん、きっと。ドゥルルルンって言ったわ。あ、でも弱え。これボルロってこの間倒しちゃったやつじゃん。倒したやつじゃん。港町道沿いでいいかな。結構弱いよここの敵は。だってね、あー、動けないよ、動けないよ、動けないよ。ちょっと待って、動けない、やばい。永遠にこれ動けなくされてる。あ、動けた、よかった。危ねえ、怖え、やべえやつだな。まあ普通に道の間でいいんだよね。あ、大きいとかいたじゃん普通に。これ今までいた敵じゃん、全然弱えじゃん。じゃあ弱えけど、弱えじゃん、1体だけでしょ。だってさっき4体来てたじゃんね。で、通り抜けの穴がなんたらかんたらってやったけど、2体出てきたわ、1体だけとか言ったら。いや、でも防御力もちゃんと上がっちゃうしね、レイ君。強くなってますよ。道なりに行ってる割には、先に進めないや。セロリーヌに、よしよし、さっき倒せたね。さっきセロリーヌに足止め食らったけどな。道なりに行って終わりにはなんかやね、対して。何これ、なんか赤いのがついてる、赤いのがついてる、怖いよ。猟奇殺人現場ですか。うんだ、なんもねえ。マップ拾え、マップくれ、マップくれ、ほらにマップをくれ。ちょっと待って、見えねえ。ウイルスバスターで見えねえ。待ってくれ。みんなには伝わってんけど、ウイルスバスターの、毎日スキャンしてくれてるから、スキャン結果が急にパッて出た。邪魔だった。あ、ターキーも弱くなっちゃる。あ、弱くなっちゃる、弱くなっちゃる。よかった。きつかったもんね、ターキーも。ターキーもきつかったもん。港町どこ？広くない？ここ。ブランプイーターさんさ。当たってくれません？そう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 。ランプイーター経験値埋め。30で埋めって思っちゃう。あ、着いたよ。敵だよ。あ、でもギャーバットとかもう雑魚じゃん。雑魚じゃん。よかった、でもタコで。
新しい強敵は出てほしくない。港町ツイッターね。港町ライナです。よかった、着いたよ。無事に。で、何しちゃいいの、ここで。僕んちのチャームってね、変な鳥なんだよ。そう、よかったね。もう完全探索パートだね。珍しいね。ここから北に行けば、市販山があるんだって。ぼちぼち仕事に出かけるか。あ、武器屋ある。さっき武器買い替えたばっかなんだけど。いい武器置いてます?ここは。置いてますね。置いてますね。ロングソードありますね。買っちゃいましょう。ショートソード売るか。で、レザーアーマーも売るか。多分、新しいのが。風の冠はちょっと貴重品臭いけん。トマホークじゃなくて、ロングソード。持ち物がいっぱいです。あ、いけたいけたいけた。びっくりした。なんでダメだったんだ、今。今何だったっけ。わ、カイトシールドとかあるやん。カイトシールド買おうね。今、ブレストプレートじゃなかったっけ、装備って。装備。ロングソードね。で、バイク、木こりの斧ね。で、ファイトシールド。あ、やっぱブレストプレートだね。これで OK かな。頭装備が、獣士の冠だったっけ。だから頭装備ねえな。頭装備はねえや。センキュー、センキュー。出れない。壺は調べられない。2階がある。壺は何もない。ここで作ってんだね。聞いてくれ。うちの母ちゃんは世界一よ。何が世界一やって。それ決まってるだろ、こいつ。ああ、そうですか。のろけですね。仲良くてよくいいかな。で、ここは住居か。で、小僧は町の南方に住んでるじいさんには気をつけろよ。何があるん?行ってみたらいいってこと?なんかここね、引っかかる。なんだろう、これ。謎のワンブロックに引っかかる。謎のワンブロックだった。いや、まあまあまあ、今回はね、本便に住んだっていう回でいいかもしれんけど、びっくりした、おばあちゃん。早くちゃんとした飯が欲しいぜ。あ、道具屋だ。煮皮瓶とかオイル瓶売ってる。ちゃんとした店じゃないとこもあんだね。でも値段は変わらんね。安売りしてるとかそういうことでもなく。道具屋も多分一緒だよね、この感じだと。そうだね、大丈夫だじゃあ。結局 MP 回復が何なのかがわからんから困惑してるけど、セーブしてきていい?いいよね?いいよ?なんかフラグが立つとかそんなんじゃないんかな?大丈夫なんかな?まあセーブしましょう。一泊しとくか一応念のため。お金余裕あるもんね。大丈夫大丈夫。なんでオートより高いんだろうね、こっちの方が。セーブしましたかね。多分セーブしたよね。OK。で、どうしたらいいんだろうね。どうしたらいいの、これ。流れ星が落ちたんで見たんじゃ。じゃあ、結局北の山に行くべきなんかな。ここ入れないや。北の山に行くべきな気配がすごくするね。こんだけみんななんか北の市販山をご了承入っちゃった。引き込まれてしまった。っていう感じっぽいんで、まあ、今回は、ゆるく街探索でいいんじゃないでしょうか。お前さんにいい本、今、お主、
市販宮前行っておるな。うひょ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 。市販村へ行っておらねば、この町の者は何も教えてはくれないぞ。まだまだ修行が足りんわい。ダメやねん。怒るよ。いけないよ。パーフェクトディフェンスすんな。何も教えてくれないと。いやでも知らん人もおるよね。通り抜けの洞窟を通らないとな。通り抜けの洞窟を通らないかんけど、そもそもここは中間ってことか。なるほどね。ここでセーブと補給とかいろいろできますよっていう意味でここに行きなさいって、昔の攻略した人は言ってくれてるのか。そう、攻略サイトがないのでね、体験ブログみたいなのを探しながら見ているわけですけれどね。よし、じゃあまあいいでしょう。ざっくり探索しましたし、特になさそうなのでね、北の次回は市販山でいいのかな。何山だったっけ。何山って言ってた。みんな教えて教えて、何山だった。あ、ここが市販山を目指すので、通り抜けの洞窟を、目指していきたいと思います。次回の動画でお会いしましょう。せい、バイバーイ。